ゼハハハ、俺の名は大魔王ノブデウォート。好きな四字熟語は森林伐採、自然破壊、焼肉定食。燃えろ燃えろ燃えろ。ゼハハハハハ。このままでは自然が破壊されてしまう。おばあちゃん、私大魔王ノブデモートを成敗しに行くよ。何を言っておる。そんな無謀なことはやめるのじゃ。おばあちゃん、私をここまで育ててくれてありがとう。私自分でもうすうす気づいていたのよ、周りのみんなと違うって。自分では意識していないんだけど、キリトに似てるって言われるし。お前さんを拾ってからずっと隠しておったが、お前さんは実は竜の一族の末裔なのじゃ。なんだって。この私が竜の一族。こんなこともあろうかと、昔じいさんが使っていた竜が一匹わしらの一族で大事に保管しておるんじゃ。あの伝説の聖戦でじいさんが作っておった竜じゃよ。暴れん坊でわがままじゃが、お前さんならきっと扱えることじゃろう。ありがとうおばあちゃん。私絶対に魔王ノブデモートを倒すよ。竜王よ、何時の主はここに舞い戻った。我が名は織田信姫、竜の一族の末裔なり。自然破壊を繰り返す大魔王を討伐し、この戦いを終わらせる者なり。本当に呼べるとはな、竜王。彼の名はディークストロガノフ。かつての聖戦を終わらせた竜じゃ。本当に呼べるなんて。私は竜の一族だったの。本当みたいね、ディーク。いい名前ね。行くぞディーク、未来を乗せてこの戦いを終わらせに行こう。敵は大魔王ノブデモート。果たして勝てるのか。でも私はこれ以上多くの仲間を失うわけにはいかない。泣いても笑ってもこれが最後の戦い。おお、貴様、懐かしいものを従えているじゃないか。ゼハハハハ、傷がうずくぜ。このサングラスの内側の傷がな。懐かしいぜディーク、400年ぶりだな。400年ぶり。どういうこと。私の父は何も知らねえのか、嬢ちゃん。ゼハハハハ。お前の父ガイアは俺との戦いで力を使い果たし、そして鶏になっちまったんだよ。ゼハハハハハ。滑稽だよな、鶏だけに滑稽だよな。そんな、ガイアが。まさか私をずっと見守ってくれていたということ。ディークよ、いつまでそんな竜の一族なんか背に乗せてる。お前の背にまたがるのはこの大魔王ノブデモート様に決まっている。竜の王と呼ばれたお前がそんなガキ一人背中に乗っけているとは。まったく、竜の名が廃るぜ。これでも暗いな。燃えろ燃えろ燃えろ。え、弱っ。ここは…そうか、私は戦いに負けたんだ。ディークもフライドチキンになっちゃったし、もう私には世界は救えない。その声はバーチャルゴリラ。何これ、光が集まってくる。戦い、これは
ゴリラたちの思い、動物たちの声。こんなところにいたか。まったく、竜の一族ってやつはどいつもこいつもしぶとい生き物だ。ノブデモート、私はもう誰一人失わない。自然も動物も私の大切な友達も全て私が守る。竜を持たないお前に何ができる。そういうのをな、口だけって言うんだよ。ノブタケダブラノブステリアームス。なんだこの力は。これが竜の一族の力だというのか。これは竜の一族の力なんかじゃない。自然界の私たちの怒りだ。そんなバレだ。こうして大魔王ノブデモートは竜の一族織田信姫の手により討伐された。しかし失った代償はでかかった。世界に悲しみが訪れた。あなたに思い出してほしい。先人たちの多くの犠牲の上で今の自分が存在していることに。信姫は生き続ける。あなたの心の中で。